紅白から半年、ししゃもが仙台で2000人総立ちライブ2018年6月10日5時0分スポーツ報知厚いステージを披露したししゃもの、左から、松岡綾、吉川美沙恵、たかし、宮崎麻子昨年の NHK 紅白歌合戦に初出場した女性3人組バンド、ししゃもが9日、仙台サンプラザホールで全国ホールツアー、17日まで全20公演の仙台公演を行った。総立ちの2000人の歓声、拍手に迎えられ、3人が輝きを放った。ボーカル&ギターの宮崎麻子、23、は、仙台。大好きな寿司、寿司も食べて、元気もりもりで行こうと思う。カルピスウォーターの春の CM 曲、水色の日々に続き、異例の連続起用になった夏の CM 曲、ねえ、を初披露。宮崎は、この曲は、みんなに早く聴かせたくて聴かせたくて、仕方がなかった、と声を弾ませた。約2時間半のパフォーマンス。二部構成の前半では、宮崎が描いたイラストのアニメーション映像とリンクしたステージで魅了した。昨年 NTT ドコモの CM 曲で話題を呼んだ楽曲、明日も、新曲、私の夜明け、など23曲で、伸びやかで力強い歌声を響かせた。紅白出場から半年。3月から始まったツアーではある変化があった。学生中心だった客層は、家族連れが増えたという。宮崎は、ちっちゃい子やお母さん世代まで来てくださる。テレビで知ってきてくれたのかなと思うと、嬉しい、と広がりを喜ぶ。ししゃもは、7月28日に地元、川崎市の等々力陸上競技場で初のスタジアムライブを開催する。凱旋、凱旋、公演を前に、宮崎は、私は生まれも育ちも川崎。私にとって、ししゃもにとって、大切な場所。私の大好きな街に遊びに来て、好きになってくれたら幸せです。5周年をみんなでお祝いできたらという思い、吉川美咲、23、も、ししゃもは、高校の軽音部で結成して誕生したバンド。ししゃもが生まれた街、私たちの青春時代の詰まった街、川崎。とどろきで、節目のライブができるのは嬉しい。5年の集大成を見せたい、と恩返しを約束した。途中加入した松岡綾、22、も思いは同じ。ししゃもに入ってからは川崎住まい。思い出は川崎に詰まっています。いつもは、ライブで、みんなに会いに行っているけど、今度は、たくさんの人に来てもらった中で集大成、のパフォーマンス、を見せたい、と意気込んだ。